こんにちは、ミルクです。こんにちは、モナカです。今回も皇室をやっていくよ。前回は天皇家と言っていたけどコメント欄で皇室の方がいいよという意見をもらったので皇室にしてみた。古代史最大のクーデター一子の変、そこから始まる改革と新たな権力争い、最後に勝利するのは？私ね。お前が？じゃあ、早速解説していくわん。にゃあ。前回は、中大兄皇子と近江蘇我のイルカの対立まで話したね。原因は蘇我のイルカの横暴か、政治改革のためか、もしくは中大兄皇子が天皇になりたかったのか。ともあれ中大兄皇子によるクーデター、一子の変が決行される。始まっちゃうのね。まず三国の朝が行われた。これは白木、百済、高句麗の三国からの使者が持参してきた外交文書を天皇に読み上げる儀式のことだ。これはクーデターのために仕組まれた罠だったという説がある。蘇我のイルカは敵が多いことを自覚していたので常に剣を持っていたけど、入り口でクーデター派が雇った道家によって説得され剣を外したという。あらかじめ剣を外させておいたのね。クーデター派の一人、蘇我の倉山田の石川麻呂が使者からの文書を読み上げる。名前なが。それが決行の合図だった。にゃ？読み始めたらすぐクーデターは決行される予定だった。しかしみんなおじけづいてなかなか実行できずにいた。おじけづくんかい？蘇我の倉山田は誰も動き出さないことに焦り、文章を読みながら震えて冷や汗をかいてしまった。その様子を見た蘇我のイルカは、なんで震えてるんや？聞かれちゃったわよ。帝の御前なので緊張してるんです。というやりとりをしたという。大丈夫か？もう文章を読み終わってしまうというその時、みんながおじけづく中でついに動き出したのは、中大兄皇子だ。ていうかこの人首謀者やん、もっと早く動けよ。でも中大兄皇子はまだ18か19歳、一番に動いただけでも勇気あると思うよ。そっか若いのにすごい。顔がおっさんすぎて実感はかなあーあーい。やめなさい。中大兄皇子が蘇我のイルカに切りかかり、協力者たちもそれに続いた。蘇我のイルカは切りつけられて床に倒れた。そして皇翼天皇に、私が何をしたというのでしょう、この者たちをお裁きください。かわいそうになってきたわ。皇翼天皇は中大兄皇子にどういうことか尋ねた。こいつは天皇の座を奪おうと企んでいるのです。それを聞いた皇翼天皇は黙ってその場を離れたという。残された蘇我のイルカはそのまま首をはねられた。イルカーと思ったらうっすらソフィアちゃんがいる。刺激が強い部分は隠さないとと思って、ここに蘇我のイルカの首が飛んでるのを見て察してくれ。ひぃ。その日は大雨が降っていて、蘇我のイルカの遺体は水浸しの庭へ投げ捨てられたという。これにより蘇我のイルカの父親、蘇我の恵美氏も危機的状況となった。中大兄皇子たちは蘇我の恵美氏も討ち取る計画だったのさ。蘇我の恵美氏の元には、大和の綾氏という味方の一族が集まったけど、中大兄皇子たちは使者を送り込み大和の綾氏を説得して離反させる。大和の綾氏がいなくなったことで蘇我の恵美氏の軍勢はみんな逃げてしまった。どうしようもなくなった蘇我の恵美氏は、クーデターの翌日、自分の館に火をつけ、自害した。火を使うところが古代っぽいわ、悲しいわねー。長年、権力の中枢にいた蘇我氏の本家はここで没落した。蘇我氏が蝦夷やイルカという変わった名前であること。実はこれは亡くなった後に付けられた別称、悪いあだ名みたいなものだという。え、本名じゃないの？彼らは中大兄皇子に負けた敗者だから付けられたのだろう。実際のイルカはそこまで横暴じゃなかったという説もあるぐらいだよ。敗者は辛いわねー。でもキラキラネームにされるなんて嫌がらせが地味やな。せめて新王子にするとか。ピョートル三世じゃねーか。でもそうなると本名は何だったの？諸説あるけど蘇我の恵美氏は、家の人と書いて、家人、だったらしい。家の人の方が嫌だわ。どこの家なのかしら？何を気にしてんだ。恵美氏って漢字だと野蛮人みたいな意味になってしまうんだ。当時、大和王権に対立していた北方の民族を恵美氏と呼んでいたからそこから来ているのかなと思う。だがその民族の恵美氏のことも別名、ケヒトと呼ぶらしく、蘇我の恵美氏の本名がケヒトなのもおかしい気がする。蘇我の恵美氏の本名は謎が多い。イルカの本名は、クラツクリ。クラツクリ。歴史書、日本書紀、でも、中大兄皇子は蘇我のイルカをクラツクリと呼んでいるのさ。イルカって名前はやっぱりあだ名だったのねー、違和感あるもんね。おじいちゃんの蘇我の馬子からとって、馬か、だったらまだ可愛いのに。
バカになっちゃってるよ、余計に悪すぎる。この一種の変が起きたのが645年、それをきっかけに天皇への中央集権化が図られた。豪族が支配していた土地や民衆の制度は廃止、すべて国のものとする公地公民税や国民に税の負担をさせるなどの国税改革が行われた。中の上の王子を中心に、一種の変をきっかけに行われた一連の改革、それが、大化の改新だ。大化の改新、この時なのねー。大化とは初の元号のことで、それが今の令和まで続いているからすごいよね。大化の改新の中心人物は中の上の王子の他にも、一種の変を一緒に実行していたあの、生ゴミの塊。いや間違えた中富の鎌足りだ。もうどっちかわからんくなってるやん。大化の改新は数年かけて行われたが、話を一種の変のすぐ後に戻そう。一種の変を機に、光緑天皇は天皇の位を上位することにした。これが史上初の生前上位だ。なんで、人気はなくなるまででしょ。理由は諸説あるけど、光緑天皇も一種の変に協力していたと思われていた。光緑天皇にとっても蘇我のイルカは権力を掌握する憎い奴だっただろうからね。一種の変に加担していたと思われた手前、天皇を続けることは難しかったのかもしれない。光緑天皇が皇位を譲ると決めた相手、それは、ごくり、中の上の王子だ。おお、光緑天皇の息子だし一種の変の勝利者だもんね。ところが、中の上の王子はこれを辞退。天皇を辞退とかあるんかい？辞退の理由もわかっていないが、彼は一種の変の首謀者だ。しかも蘇我のイルカにとどめを刺してるし。これで天皇になったら明らかに皇位の簒奪だと思われてイメージがよろしくない。あと有力なのが年齢の問題だ。絵ではおじさんだけど彼はまだ18か19歳。中の上の王子が辞退したので、次の天皇候補に移る。そういえば天皇候補といえば古人の上の巫女がいたわね。中の上の王子の母親違いの兄だな。彼は出家した。唐突な出家。彼を天皇に推薦していた蘇我のイルカが一種の変で亡くなったので、後ろ盾がなくなってしまったのさ。それでも出家までしなくていいのに出家したのは、身の危険を感じていたからだと思われる。結局辞退はしたものの、中の上の王子の狙いは天皇の位なのではないか。蘇我のイルカが消されて次は天皇候補の自分だと思っても無理ないだろう。むしろ出家を強要されたという説もある。野心家の弟を持ったら大変ね。古人の上の巫女は出家して間もなく、謀反の疑いをかけられ、襲撃されて亡くなった。おーおーおい。襲撃の命令を出したのはやっぱり中の上の王子だと言われる。おっさんこらあああああ。襲撃させて暗殺って蘇我氏がよくやってたやつやん。なんで引き継いどんねん。涙袋ぷっくりし。はい猫かん。にゃあ。怒る気持ちはわかるけどこの時代だからしょうがないのかもね。中の上の王子めで、中の上の王子は辞退、古人の上の巫女は亡くなったということで次の天皇になったのは、光緑天皇の弟、光徳天皇だ。弟なのね。光徳天皇はこの時49歳。よほど天皇になれて嬉しかったのね。49歳にして頭にお花と耳をつけ出したわよ。鼻には見えるけどこれは耳なのか。中の上の王子は古人の上の巫女が天皇になるのは許さないけど、光徳天皇だったらいいんかい。古人の上の巫女だとまだ若いからいつ中の上の王子に天皇の順番が回ってくるかわからなくなるけど。光徳天皇は当時としては若くないだろうから、時期に順番が回ってくると思ったのかもしれない。光徳天皇が早く死ぬの前提。光徳天皇は光緑天皇に、スメミオヤノミコトという尊号を奉っている。これは天皇の母という意味がある。実際は姉だけどね。光緑天皇は上位後も、光徳天皇より上の立場だったと考えられているのさ。お姉ちゃん強い。長年、蘇我氏が受け継いできた近江の地位は、権力の集中を防ぐため、左大臣と右大臣に分けられた。左大臣は安倍のうちの麻呂という人がなり。右大臣は蘇我の倉山田の石川麻呂、一種の変で外交文書を読んでいたあの人だ。長い名前の人、出世したわねー。中の上の王子も次期皇位継承者として高い地位にいたようだよ。光徳天皇は都を奈良の飛鳥から大阪の浪速へ移した。しかし中の上の王子は都を飛鳥に戻すべきだとし、これで二人は対立。中の上の王子は光緑天皇や臣下など大勢を連れ、飛鳥へ帰ってしまう。浪速へ残された光徳天皇は落胆。天皇が置いてきぼりやん。失意の光徳天皇は翌年、病気で亡くなってしまう。
58歳だったよ。悲しいわねー。光徳天皇が亡くなっちゃったということは、いよいよ中野上の王子が天皇に？次の天皇は、ドキドキ。再び光緑天皇だ。二回目へ？同じ人物が二回天皇になる、史上初の上祖という。次こそ中野上の王子かと思われたけど、都の場所で光徳天皇と対立していただろ。このまま天皇になると、皇位の三奪だと思われる。対立ばっかりしてるから全然天皇になられへんやん。二回目は名前が変わって光緑天皇は、最明天皇として即位。ソフィアじゃねえかー。日本にも女帝がいると聞いて、玉座はどこだ？クーデターにしか聞こえないわ。日本の玉座を狙わないでくれ。光緑天皇は再び最明天皇として即位。上祖により35代光緑天皇と37代最明天皇は同一人物となっている。そういうこともあるのね。この時、最明天皇は62歳。大和王権に敵対する民族、蝦夷と戦うため北方遠征をした。これを蝦夷平定という。この頃に朝鮮半島の百済が、新羅と中国の唐に滅ぼされた。最明天皇は百済を救済すべく戦争準備に入る。だが戦争に参加する前に、最明天皇は亡くなった。68歳だったよ。悲しいわねー。でもこの時代にしては長生きできてよかったわ。でも今度こそ中野上の王子の順番が来たということね。次は、誰も天皇に即位しなかった。即位なし？そんなのもあるの？そこまでパターン豊富だとは思わなかったわ。中野上の王子はまた誰かと対立して即位できなかったのね。何回同じことするんだ。正式な即位はせずとも事実上の天皇として権力を行使する、昇正という方法を取ったのさ。それが、中野上の王子だ。中野上の王子、いや天皇の権力を行使するなら即位せよ。最明天皇が百済の救済戦争の準備中に亡くなっただろ。そういう軍事事業がちゃんと中野上の王子に引き継がれているか周りに示す必要があったんだ。最明天皇を引き継ぎ、中野上の王子は百済を救済するために新羅党の連合軍と戦争した。これが663年の白村江の戦いという。そして敗北。負けちゃったんかい？外国との戦いには敗北したが、6年半の小征を経て、中野上の王子は天智天皇として即位する。ついに天皇になったー。蘇我のイルカを倒したあの日から23年の時を経て、42歳の中野上の王子はついに天皇となったのさ。よかったわねー。即位後の天智天皇は日本初の戸籍を導入したことでも知られる。戸籍を作ったなんてすごいわね。そんな天智天皇の側近は一子の変を一緒に戦い、大化の改新の中心人物でもあった中富の鎌足りだ。天智天皇は中富の鎌足りが亡くなる前日、藤原の姓を与えている。生ゴミの塊って言われないように名前を変えてあげようとしたのね。そうじゃない。なんで当時から生ゴミの塊って言われてんだよ。氏を与えるのも褒美の一つなんだ。中富の鎌足りから藤原の鎌足りとなった彼の子孫は、藤原氏として繁栄していくことになるのさ。蘇我氏とか物の部氏とか色々いたけど藤原氏もあるのね。天智天皇の皇后は、大和姫の大君。古人の上の巫女の娘だ。天智天皇と大和姫の大君は異母兄弟の娘、叔父と姪の関係になる。天智天皇がまだ中野上の王子だった頃に襲撃した人やん。その人の娘と結婚したんかい。古人の上の巫女は謀反の疑いをかけられてたから本当なら反逆者だ。でもその娘と結婚したってことはやっぱり冤罪だったのかなと思ってしまうね。天智天皇は、大和姫の大君との間に子供はいなかった。右大臣だった蘇我の倉山田の石川麻呂の娘、越智のイラツメとも結婚。そして子供が生まれる。宇野の姫巫女、太田の姫巫女。位置が逆だけど太田の姫巫女の方がお姉さんだ。他にも妻は複数いるんだけど、なかなか息子ができなかった。やっとできた息子、それが、女官との間に生まれた大友の巫女だ。いや、妻とじゃないんかい。しょうがないだろ、妻との間にはなかなかできなかったんだから。だからって女官と作るとかありなのね。で、天智天皇は即位から3年後、病で倒れる。やっと天皇になったのに。歴史書、日本書紀に書いてある話を見ていこう。病に倒れた天智天皇は弟の大天皇子を後継者に指名する。大天皇子は持病を理由にこれを断る。めっちゃ嫌そうな顔するやん。よっぽど天皇になりたくないのかしら。
顔で判断するなよ。大天皇子は代わりに天智天皇の皇后である大和姫の大君を後継者、その補佐を大友の皇子にすることを提案。そして大天皇子は、静かに療養するため出家するのさ。この時代の人はすぐ出家する。しかし大友の皇子の側近たちが、行為を脅かす者として執拗に大天皇子を敵視。命を狙われるし食料の供給も遮断され、さすがにブチ切れた大天皇子は兵を挙げて悪の側近たちと戦うのさ。大天の巫女は大変だったのね。そや険しい顔にもなるわ。しかし、おそらく事実と違うところがある。にゃ？まず天智天皇は大天の巫女を後継者に指名していないと思われる。天智天皇は息子の大友の巫女を史上初の太政大臣にしている。太政大臣は右大臣左大臣よりさらに上、官職の頂点に位置する。これは天智天皇が大友の巫女を自分の後継者だと考えていたからだろう。一方の大天皇子の立場は、大須迷路堂という、似た言葉で皇太帝というのがある。皇太帝は天皇の弟かつ、次の皇位継承者であることを表す。しかし大須迷路堂は、単なる天皇の弟という意味しかないのさ。後継者に指名されるとは考えづらい。前回も話したけど天皇の妻ごとに生まれた長男を、大江と呼ぶ。天皇はこの大江が順に継いでいく、異母兄弟継承が基本だった。すぐ大江がいなくなったら、息子世代へと移る。つまり、同じ母親から生まれた次男以降は天皇にはなれないのさ。なんか不憫。天智天皇と大天皇子は母親が同じ。次男の大天皇子も天皇になれるとは考えづらい。もちろん例外もあって、前回にちょっと出てきた安閑天皇と仙家天皇は同じ母親から生まれている。本当なら仙家天皇は即位できないんだけど、次の継承者である欽明天皇がまだ若かったため、中継ぎとして天皇になったのさ。じゃあ大天皇子も中継ぎ天皇ってことでは？いや、同じ母親を持つ男子二人が天皇になるのは安閑仙家天皇で終わっている。以降は推古天皇や皇力斎明天皇に見られるように、中継ぎは皇后が行い、有力な王子がサポートをする。大天皇子が天皇になることは、中継ぎとしても考えづらいんだ。じゃあ日本書紀がちょっと違うとすれば、本当はどうだったの？可能性が高いと思うのは、天智天皇は後継者を息子の大友の皇子で考えていた。大友の皇子は23歳で、若すぎるのであれば皇后の大和姫の大君を中継ぎにする。そして大天皇子は誰かに命を狙われていた。これは日本書紀とは別の歴史書に書かれていたという。これは一般に、大友の巫女の皇位継承の邪魔になるとして、天智天皇が大天の巫女の命を狙ったと考えられているらしい。天智天皇だったらあり得る。だが大天の巫女は普通にしてたら皇位継承権はない。それでも敵視されるということは、大天の巫女も天皇の座を狙っていたのではないか。そんな嫌そうな顔してんのに天皇になりたかったんかい？しかし身の危険を感じたため出家。来る人の上の巫女も身の危険を感じて出家してたし、出家する人は漏れなく命を狙われてた説。瀬戸内寂聴さんは命を狙われてない。時系列を順に追っていこう。まず天智天皇の治世で、都を奈良の飛鳥から滋賀の大海へ移していた。高徳天皇を置いてきぼりにしてまで飛鳥にこだわってたのに。大天の巫女は都の大海を宇都宮という宮殿を出て、奈良にある吉野の宮へ逃れた。そして大天の巫女の出家から1ヶ月後、天智天皇は病で亡くなった。46歳だったよ。有名な人だけあって一種の変や大化の改新とか、すごい人だったわね。天皇としての治世は4年未満と短かったけど、中の上の王子時代を含め功績の大きい人だね。天智天皇が亡くなったので後を継いだのが、息子の大友の巫女だ。まだ若いけどこの子が継いだのね。諸説あるけど彼は即位せず小生で、天皇としての実務をしたと言われる。ちなみに天智天皇の皇后、大和姫の大君はどういうわけか急に歴史の記録から姿を消しているんだ。どうしたのかしら？大天の巫女は家族や従者たちを連れて吉野へ行っている。ここで大天の巫女の家族を紹介しておこう。豪族の娘との間に高市王子がいる。姪の宇野の姫巫女、太田の姫巫女とも結婚している。おじと姪の関係、しかも姉妹。海平おじさんがサザエさんとワカメちゃんの両方と結婚したってことね。してないよ。さすがに危険すぎる例えだからやめなさい。にゃあ。宇野の姫巫女との間に草壁王子、太田の姫巫女との間に大津王子が生まれている。他にも妻はいて、おさかべの巫女という幼い息子もいるよ。
高市王子と大津王子はなぜか近江に置いていっている。ちなみに妻の太田の巫女はこの時すでに亡くなっているよ。悲しいわねえ。吉野で天智天皇が亡くなった知らせを受けてしばらくした頃、大天の巫女の従者が美濃の国、今の岐阜県南部の方に出かけた際、大友の巫女率いる王権が大天の巫女を倒すべく戦争準備をしていることを聞きつける。出家から半年後になると大天の巫女への監視が強化され、食料供給が遮断されていることを知る。どんだけ嫌われてんのよ。この戦争準備は実際に行われていた形跡があり、食料の遮断の方はわからないけどあり得る話ではあるという。大天の巫女は大友の巫女からも本格的に命を狙われてるのね。日本書紀では大友の巫女の側近たちがしつこいだけで、大友の巫女は側近の言うことを聞いているだけだ。だが大友の巫女は官職のトップである太政大臣だし、昔と違って中央集権化されてるし、側近たちが好き勝手にできるだろうか。他にも理由はあるけどおいおい話すとして、やはり大天の巫女を敵視していたのは大友の巫女だと思う。ベビーフェイスなのに怖いわねー。そしてついに、大天の巫女は兵を挙げた。戦うのねえ。天智天皇の若き後継者、大友の巫女。そして皇位を狙う大天の巫女。一子の変が古代史上最大のクーデターなら、これは古代史上最大の内乱。人心の乱だ。最大の内乱、古代にもそんな内乱があったのね。いつの時代も権力争いは壮絶。こうして半年過ごした吉野から出陣した。徒歩で?馬だと通れない道があったらしい。古代史最大の内乱が徒歩で出発。最初は徒歩だったけど途中からは馬に乗り、道中で兵を増やしながら大天の巫女は進軍していく。どうなっちゃうの？次回に続く。おーおーおい。ごめんご、中野大江の王子が全然即位しなかったりで長くなってしまった。しょうがないわねー。よかったらチャンネル登録や高評価、コメントもよろしくお願いします。ツイッターのフォローもお待ちしてます。ご視聴ありがとうございました。まったねー。まったねー。